悲しみの向こう、片柳博。6月21日。これでいい。どんなに欲張ってもすべてを手に入れることはできません。大切なのは、私の人生はこれでいいと思える何かを見つけ出し、それを最後まで守り抜くこと。誰が何と言おうと、自分が心から納得できる人生なら、それが幸せな人生なのです。